はい、Xbox One 版 Call of Duty Black Ops 3実況動画を撮っていきたいと思います。使用武器はですね、M8A7。この銃ね、Black Ops 2だったらあれですよね、M8A1 の後継機なのかな。で、私ですね、その実在する銃で、XM8 が大好きなんですよ。で、それでね、この M8 の後継機が出たって聞いて、いざやってみたら、あれなんか違うっていう形が違うんですよね。で、調べてみたら、これどっちかというと SL8 がモデルらしいですね。G36 の民間販売用モデル。どっちかというとそっちが元ネタらしいです。いや、おお、いた。あ、やべやべ、逃げろ逃げろ。2階にいた。どうしよう、行っちゃおうかな。アタッチメントはクイックドローのみです。てか、クイックドローしか解除してません。まだこの上にいる。おらーっしゃー。味方大丈夫か。援護ですか。ナイスナイス。うわー、痛い痛い。うわー、危ねー。投げ結構腰打ちの性能もいいですよね、これ。多分なんか痛いな。おー、殺さー、ロングショット。そっかな。どうしよう、こっちが行っちゃうか。もう一回行っちゃおう。右、後ろから失礼しますよ。そして UAV カモン。いたー。ケアパッケージ命令待機中。こっちかな。よっ、ミッションタイムライン 50% を確認。おめでとう言われた。 UAV が大破。どうしよっかな。こっち、ん、なんかいる。よっしゃー、大マシン行っちゃうよー、行っちゃうよー。あー、危ない、びっくりした。左かな。あ、いたいた。ナイスナイス。こっちか行っちゃおう。おお、あ、やべ、いたいた、こっちだ。今いたろ。今なんか見えたの。いや、いた、お前だ。もう一匹。ヘルストームスタンバイ。おっしゃ、ヘッドショット。バトルフィールドね、バッドカンパニーシリーズで XM とか1、2ともやったんですよね。バッドカンパニー1、2にで、ずっと XM とばっかり使ってましたから。よしよし。そうだ、ね、バトルフィールドの方にもね、復活しないかなーってね、もうずっと願ってるんですけどね。いたいた、あれー、流線形ボディ、あれがね、もう大好きでね。よし、アウトライダーを処理。ヘッケラ&コッホが、ね、好きなんですよね、昔から。 G36 とか XM とか、あと HK416 とか。敵艦職員ダウン。よっ、あー、くそ、チクった。どうしようかな、ケアパク呼んじゃおうか。呼べるかな。タッコン、補給を頼む。カモン。ダート。まあまあかな。ダートドローン。紙飛行機。展開準備完了。なんかいる？アウトライダー KIA。ああ、虫がいんな。
じちゃおう。いた、今いたよ。上か、どうする、行っちゃう、行っちゃうか。 UAV 接近、ウォーマシーン稼働。あー、逃した。あの、基本的に俺はもうね、あの、一バレしたらね、相手にしません。逃したりした場合はもうね、相手しないんだよ、そういうのは。オーバーウォッチ、キル。 HCXG 展開。あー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 あれれ、ナイスナイスナイス、敵打ち。プロセットを配置。ダート準備完了。どうしようかな、ダート使っちゃおうかな。ダート使っちゃうか。カモン、すごい。ダート発進。よいしょ。いない。やばい、時間がない、時間がない、時間がない。いやいやいや、この野郎。ドカーン、よし。え、で、こいつどうしよう。ミサイルストーム。あーあ、あぶね。助かった。持ってけ。ダメでした。この投げ、このミサイルストーム。これはね、敵がね、キャッパッケージを呼んだときに、そのキャッパッケージを落としてるっていうね、嫌がらせをね、ブラックオプス2のときよくやったんですよね。で、まあ、ブラックオプス3も、うわー、この野郎、この野郎、ダメやった。ブラックオプス3のときも、まあ、これからもまあ、敵がキャッパッケージを呼んだら、そこに振らせて、もう取れないっていう嫌がらせをしてやろうかなと思ってるわけですが、これ、試合終わっちゃうな。いや、使っちゃえ。バッテリー、ヘルストームを要請する。ヘルストームか。いない、どこで。あれか、やろ、意味ない。ついてなかったな。あーわーわー、見方した、ごめん、見方った。よそ見してた。こっち、よくやった CDP。 ナイスナイス。口ほどにもない。強化した体の前には勝ち目などない。このウォーマシーンのね、お姉ちゃん使ってるとね、あのお笑い芸人のまちゃまちゃを燃やすんですよね。はい、というわけで Xbox One 版 Call of Duty Black Ops 3実況動画を撮らせていただきました。ご視聴ありがとうございました。またねー。